私は学生時代にですね、土木工学を専攻してまして、コンクリートに関するものだったり測量に関するもの、こういったのは、今空港の維持管理をする上で、非常に役立ってます。また、大学院の方でですね、鉄道だったり航空だったりそういった需要予測も行ってまして、その時に使っていたその統計の処理だったりは、どんな部署でもですね、プレゼンだったりするときにですね、そういった数字の裏付けになりますので、すごい、どの仕事でも活かせたと、そういうふうに思ってます。あと、ただ弊社にはですね、ジョブローテーション制度がありまして、若い間はですね、いろいろな部署を経験していろんなところで新しい知識を身につけるという制度がありますので、一概にその最初からその自分の専門知識がもう活かせるかというとそうではないんですけども、その代わりたくさんの部署で新しいことを学べますので、どこかではですね、自分のそういった専門知識を活かせると思ってます。やはり総合力が必要だと思います。中部国際空港海上空港なんですけども、エアーシティとも呼ばれています。その名の通り街になります。今後ですね、まさにこれからなんですけども、LCC ターミナルができたり、新しい大きな商業施設ができたり、また大規模展示場、こちらも、セントリアの島内に、島内にできていきます。安心安全なですね、空港維持管理していくのももちろん重要なんですけども、一方で、空港機能をさらに強化していかなければなというところがありますので、少数精鋭なんですけども、さまざまな専門知識がある人たちにセントリアに入っていただきまして、皆さんのその力、個々の力を集結して、この街づくりをどんどんやっていきたいな。で、そのためにもやっぱり私もですね、土木で学んだ知識ありますので、そういった知識を使って、このセントリアの発展に貢献させていきたいなと思っています。1つ目が、知らない世界に飛び込むこと、2つ目が、上司に仕事を任せられた時、3つ目が後輩ができた、仕事の中で後輩ができた時です。知らない世界に飛び込むことというのは、知らない世界なので、入れば新しいことをどんどん学べる、そういった新しいことを知れることが私は好きなので、うちみたいにジョブローテーションが多いところでは部署が変われば仕事は全く違うので、そういったところで新しい知識を身につけていけることで、私自身成長しているなというのをすごく実感しています。2つ目の、上司に任せられた時、これは多分誰もがそうだと思うんですけども、やっぱり任せられると何とかやってやろうという、もうすごいアドレナリンが出るので、いろいろあの手この手を考えて、もっと先輩をギャフンと言わせてやろうというふうに、努力するので、そういった時はやっぱり成長するかなと思います。3つ目なんですけど、後輩ができた時なんですけども、やっぱり後輩ができるとなると、私はその後輩を育てなければいけない責任がありますので、そのために私自身がいろいろまた勉強しなければいけないなと思っています。後輩をどう育てるか、その後輩がどういうふうに育っていくかも私の責任なので、そういったところは私の成長にもつながっているのかなと思います。